どれじゃん、お、どれじゃん、本焼き上がってるやつどれ？うわ、めっちゃ綺麗。これね、玄海さんの。うわ、綺麗。うわ。今はもう、全鏡面のね、はい。お、本当だ。全部それが多いですね。はい。綺麗に撮れてるでしょ。これ、綺麗、本当に綺麗。やっぱり撮影YouTube 見てたらそうな思ったんですけど、やっぱり表面作業は秘密なんですか？そうなんです。なるほど。美術っていうのはやっぱり技術です。技術ですね。公開は除外してましたね。はい。ちょっとさっきの鉄板フルッシュの話なんですけど、はいはい。やっぱりフルッシュの方がちょっと値段高くなるじゃないですか。高くなった。その理由っていうのはやっぱり手間ですかね。研ぎです、研ぎ。まあ、鍛冶屋の薄くする難しさ、薄する方が包丁難しい。厚い方が楽なんでね。だからフグはだいたい一寸高い。柳より一寸高いのは、その鍛冶の鍛造の難しさ、それと研ぎの難しさ。これによって技術量が1割まあ一寸上がるわけ。なるほど。玄海さんの特徴ってすぐ分かるものってあります？それは玄海さんになってたの。そうですね。まあ特徴といえば一番分かるのは裏に刻印ですよ。これの玄海正国。はい。これがまあ一番特徴です。すごい。まあ玄海さんの包丁はもう必ず刻印入れるんで、まあそれ以外に特徴としては、波が必ず切れ刃の上に乗ってるとかね。波の具合がとかいろいろありますけど、波の具合は焼いた時によってみんな違うので、まあ薪の振り方ね、この振り方がちょっと細くて長いんですね。はい。あ、そうなんですね。この薪の振りは鍛冶屋を選定するのに一つの目安です。あ、そうなんですね。中川さんなら例えば裏の内門の時の波が違うとか言うとったけど、それはそれで一つの見方なんです。それは最終的にはね、こういう刻印がなかったら、誰のものかを認定するのはものすごく難しい。実際のところはね。まあこれは玄海さんのね。ありがとうございます。北辰さんの翻訳の特徴を見ますか？ちょっと北辰の翻訳。うわ、全然違う。全然違う。はい。これは北辰さんですね。波の模様も波の位置もそうそう。全然違う。裏見たらね、大体こんな感じなんだけど、北辰さんは北辰さんでこれね、綺麗ですよ。これ白い木かな。白い木水翻訳。白い木水翻訳ですね。やっぱお客さんでも見づらいっていう人多いんですよ。そうなんです。はい、まあ油はね、白さん油で焼くんです大体ね。白1か白2は水で焼くんだけど、やっぱり水で焼いた方が硬く締まるもの。油はやっぱり比較的優しいですかね。なるほど。そう、まあ鍛冶屋さんはそういうふうに言うね。でね、これはね、先丸太鼓引き、こうカーブつけたわけ。さっきも言ったように、太鼓引きはまっすぐじゃないですか。それをここをちょっと丸くすることで、これをカーブをつけて、そのカーブつけた分だけ幅を統一するために反りをつけるわけです。でないと幅が広くなっていくからね。だから基本的には細めのカーブをつけたタコ引きなんで、先丸タコ引きが正確な故障なんです。柳で先丸って言ったってもともとそんなカーブつけるんです。柳ではないね。なんぼ広くてもね。
まあ基本はそうなんです。へえ。あ、そう、これもお聞きしたかったんですけど、町があるのって、磯田と柳だけじゃないですか。出番ないじゃないですか。いや、出番はあるんです。町継ぎ出番があるんです。そうなんですか。基本、町継ぎ出番という高級な出番あるんです。町っていうのは、ちょっとこれは触れないけど、基本的に、ここまで入るじゃないですか。これが柳だと、こういうふうになった時に非常にひょろついた感じがするでしょ。だからここでちょっと一回厚みを持たせるわけです。で、入れるんだけど、出刃もそういうふうにこうやりますとね、こう手前した時にものすごくバランスがいいんです。だから町継ぎ出刃はあるんです。ただし今あんまり出ないんです。町っていうのがすると、町から寸法測るんです。着物のものでしたらここから、ここまでが30センチ以上ですね。で出刃が町つけたらここから測るんです。で町いうのは大体1センチ5ミリあるんです。これでちょっと小さいですけど、そうすると出刃は5分1センチ5ミリ刻みだから、6寸の町付き出刃は 5.5 寸の刃渡りしかないんです。で出刃値段高いから 5.5 寸しかないのに6寸の値段で売らなきゃならない。そうするとどうしても値段があれするから町を花からつけなければ 5.5 寸の値段で売れるんで、それで今あんまり町継ぎ出刃が出ないだけなんです。でも町継ぎ出刃は本当は一番バランスがいい、使いやすいです。そうなんですね。知らなかった。町なしの方で移っていってますよ。値段がどうしても高くなる。なるほどなるほど。だから柳でもフグの本焼きですけど、刃渡りは9寸5分しかないですよ。で5分が町で尺物になる。まあそういうようなところですかね。去年まさに去年やったっけな。おととしの4月か。彼がね、天才的でね。ですからうち精鋭3人でやってみんな若いでしょ。若い。皆さん若い。結構やるんですよ。へえ。うわ。
松浦さん、怪我の具合大丈夫ですか？手はもう全然あ、バッチリ。感覚は？神経傷ついてなかったんで。よかったです。いや、ほんま、仕事を探さなあかんなと思いましたもんね。ああ。これは無理だなとか思いました、最初は。いや、衝撃でしたね、あの時は。よかった。よろしくお願いします。はい、大丈夫です。おお、ありがとうございます。いやさっき社長との話で、はい、スイートポイントの話、バランスの話したんですけど、やっぱそれ分かるようになるまで結構やっぱ時間かかりました。難しかったですか？難しかったです。本当入れればいいって話じゃないんだなって思って、そうですね。やっぱりここまで深いもの。例えば出刃包丁とかに関して、全然違うじゃないですか。使い用度が刺身やったらここら辺が特にね使うと思うんですけど、
全体的に使うと言っても、よく使うポイント。で、デパとかになってくると、下ろすときは真ん中ぐらい、よく使うんですけど、そうですね。ただ、ね、兜を割るとかあるじゃないですか。ああいう骨を出すときは、やっぱ顎を使うので、できるだけまっすぐの方がいいんじゃないかなとか、そういうのを考えつつですね。うわー、ちょっと持っていいですか？どうぞ。ありがとうございます。失礼します。ちょっとこれは、下げすぎないようにという形ですね。若干真ん中目のところら辺ぐらいを合わせて。いや、同い年なんですけど。入ったタイミングは、清水さんのが。先輩、ちなみにちょっと、その以前のお仕事とか聞いてもいいですか？美容師です。1個前は製造業で、1個前は美容師です。へー。2年ぐらい働いて、体壊して、って形ですね。やめてって形です。ちなみにご縁は、その山脇刃物とのご縁っていうのはどっから？前職の、製造業やってた時に、うちの姉が僕、刃物好きだったんで、で、こういったテレビで特集されてて、でそれでもしよかったらどうみたいな感じで振ってもらってすぐ電話して求人なかったんで、直接電話して求人ありますかっていうのを聞いて、で今に至る。すごいな。自分でもびっくりした。実際入る前と入った後って印象変わりました？やっててよかったなってやっぱ思います。思ったより大変だったな。あ、本当ですか？なんかめっきりこれを練習させてもらったんですけど、全然できなくて最初は。でもそれでも楽しかったですよ。ちょっとずつできてる感じがやっぱ楽しい。なるほどなるほど。いや、ありがとうございます。でそれを切ってもらったら。目切りされて長いんですか？もう結構長いんですか？目切りされて、目切り始めて。この道50年やからね。あ、そうなんですか。ただキャリア積んでるだけで。よろしくお願いします。ここはちょっと長いから。もうこれ一本なんで。切るやつがね、ある時はようさんあんやけど。ありがとうございます。あ、いい。これが作品です。すごい。ちなみにそのタガネって、あれやっぱ滑りにくいようにそういう加工してるんですか？その持ってる部分。これね、そう、滑り止めのためにやってます。自分で削って。ありがとうございます。だからもうやる人みんなそれぞれ個性あるから、全部違いますわ。僕はもうこういう形でやってるんで。なるほど。いろんなだから仕事あるから。ありがとうございます。いえいえ、どうぞ。価値返しと言ってます。新商品の価値返し。価値返し、褐色の価値を返す。いわゆる色の和風の呼び方ですけど。どういった包丁ですか？黒い。これ本焼きなんですよ。で裏を返せばこういうふうな、富士これ元はね、
北信さんの白市の水本焼きですわ、の富士ですね、柳切り付けですけど、これをするために黒光りをさせるためにはね、ものすごく下目をきれいに取っとかないかん。だからわざわざ総鏡面かけてからこれやるわけ。これ全部もともとさっき見た総鏡面の状態にした後にやるんです。でないと、こういうふうなきれいな状況にならないのね。ちょっと黒いから分かりにくいかもしれない。すごいな。だからものすごく手間暇かけないとですね、はい、でもこれも好評ですね。はい、でも焼きの帰りの部分でやっぱ色が変わるんですね。変わりますね。やっぱり高度が違うからですよ、はい、これ同じ一枚ものの白市です、はい、本焼きだからね、はい、でも色が変わってくるでしょ、はい、だから富士山の山もくっきりこう見えるわけですよ、はい、だからまあちょっとこの辺で夕方で夜空が出てるかない感じ。これが今また外国で大きな人気出てますね。まあこういうやつですね。ありがとうございます。はい。では。マサです。よろしくお願いします。オイリと申します。いつも拝見しております。いや、こちらこそ僕も知ってましたよ。アウトデラックスに出てるの初めて見て、すごい人いてんなと思って。ではまあ質問いくつか。山脇刃物でしている作業内容ですね。はい、清水さんがしている作業内容、まあ実際 YouTube の名前も初ケアって名前ある通り、初ケアっていうそもそも仕事は何かっていう点から。そうですね。まず堺の包丁も何回も聞いたことあると思うんですけど、堺の包丁って3つの分業でできてて、はい、鍛冶屋さんがいわゆるその包丁を赤めて打って焼き入れまでして、で僕ら初ケアがそれを研いで、で、この会社山脇刃物みたいな問屋業っていうんですかねが絵をつけて目切りして出荷みたいなのがその一本の和包丁を作る流れなんですけど、その間の初ケアっていう部分を僕らの工場初ケアっていう職業が担ってて、はい、生地とかあった方が鍛冶屋さんからこういう状態で生地が上がってきて、もう全然刃ついてない、鉄板みたいな感じの焼きの入ったもんなんですけど、これを簡単に言ったらこの感じですね。荒研ぎっていうのをやりで、裏を研ぎで次平を研いで、その後にまたきっちり刃を薄めて磨いていくっていうのが初ケアの仕事ですね。で一番大変なのがその途中で研いでたら出てくる歪みっていうのを直すのが、その初ケアの腕の見せ所というか一番難しいって言われてる部分になります。はい。前回の動画で、結構その問屋とは何かとか、問屋でしてる仕事何かとか、絵付け目切りがありますよって話は結構したので、はい、それはその動画で見ていただいてまして、で今から一応メインテーマはちょっともう清水正也っていう人物についてなんですけど、はい、結構興味ある人多いと思うんですよ。僕自身は興味一番興味ある出身地からそしてね生い立ちですね、山脇刃物に出会うまでの経緯っていうのを、一旦一通りお伺いできたらと思います。そうですね。生まれは和歌山県で、和歌山県の和歌山市で、結構大阪に近いところで生まれ育ち、中学校でめっちゃ僕頭良くて、通信簿3年間オール5とかやったんですよ。やばで生徒会長もやったりして、で振動みたいな感じだったんですけど、でそんな感じで高校もそこそこいいとこ行って、近畿大学附属の和歌山っていう、和歌山の中で結構いいとこ行って、でそのまま大学どうしようかって言って、でうちの母親が看護師で、で父親がなんか医療機器の販売とかメーカーとかやったんですよ。そうなんです。で結構今医療一家ってわけでもないですけど、そういう関係者に多かったんで、で結構僕らの時って就職ないよみたいな言われてた時期で、こんな手に試食つけとこうかとか言って、で、中学校までは結構振動やったんですけど高校行った時なんかやっぱもう周りがめっちゃ頭良くなって、なんかこれはもう一番無理やなとか思ってそこそこ成績落ちて、でなんか推薦取れるとこないかなみたいな結構そんななんか流れていくような感じで和歌山県立医科大学っていうとこ行って、そこの看護の学部に行って、で
勉強大学では普通にやりでバンドをやってたんですよ大学の時。で僕中学の終わりぐらいからかなギター始めたの。で高校はなんかその軽音系なかったんで、なんていうの、まあ一人で練習ひたすら職人のようにひたすら練習してて、で大学入ってやっと軽音楽部あるみたいな、なってもう4年バンドひたすらやりまくって、で就職するみたいな話になったんですよ看護師やから、でまあ和歌山なその給料安いしなみたいな話をして大阪行くんもありちゃうみたいな話を友達としてて、で結構その天王寺に僕らの時大阪市立大学病院って言ったんですけどそこに就職しようかっつって、で天王寺なんで、どこ住むってなってやっぱ高いんですよ天王寺って、もう 1LDK で10万超えるのが普通やって、1LDK じゃワンルームか、ワンルームで10万超えるとかザラで、いやこれはちょっと高いよなとか思ってちょっと南の堺に住むことになったんですよ、でまあバンドをしながら看護師をやってたけど、まあ、バンドもまあそれなりそんなまあプロになるとかでもなく、看護師もなんか看護師ってそのすごいマルチタスクが必要なんですよあれ、マルチタスクもそうしたら結構患者さんにまず処置をいろいろして、でそれをカルテ書いて、でも書いてる時にいろんなとこから声がかかりまくってそのカルテ止まってみたいな、これきついなってもう俺向いてないなみたいなでなんかやっぱ集中する仕事ってすごいその時に憧れ出して、でもともとその生い立ちっていうかうちの父親が結構そのものづくりじゃない何でも器用にこなす人間なんですよ、で僕は逆に何もできへんかって、ほんまにその木工とかもほんまになんか夏休みの工作とかもほんまに苦手やし、なんやったらもうお父に手伝ってもらうみたいな、ほぼやってもらうみたいなで過ごしてきたんでほんまにものづくりと縁なかったんですけど、多分それに僕なんか潜在的に憧れがあったんやと思うんですよ。でそれでなんかものづくりやりたいってブワーって燃え、なんか中で燃えるもんがあって、ほんでまあそのさっき言ったみたいに堺に縁があって住んでたんで、そしたら家の近くで火事が起こったんですよ。なんか商店街の家の裏ぐらいでむちゃくちゃ燃えて、それがで堺市火事で検索するじゃないですか、ニュースになる見てもなんか堺市の火事師育成みたいな、そのまた違う火事補助火事の育成のページを出てきてこんなのあるんですかみたいな、ちょっと待って奇跡的に巡り合わせて、あこれ言ったら職人になれるんちゃうみたいな思って、でその職人育成道場っていうのにだから応募して、でもうちの社長とかもその審査員いてる中で面接したりとか、なんかまあそれも通り今に至るというか、うまいことマッチングして今に至るって感じですね。いや待って堺火事でちょっとまあそう一緒ですもんねそう感じが違う。堺火事光りましたね。すごいな。そうね。だから奇跡的なんですよね。でそれでなんかだからなんていうんですか、こう今うまいこと言ってるんで、なんか巡り合わせって多いなというか。ちなみにそのまあ火事が起こった日って言ったらあれですけど、火事を検索して火事職人っていうのがあるんだなって知ったきっかけの年齢っておいくつですか？何歳？ここに入ったのが2016年とかなんで、2015年ぐらい、8年前ぐらいってことですね。そうなんですね。8年前にその火事があって、そこから興味持ってそれを仕事にしたい。堺は包丁有名っていうのはなんとなくうっすら知ってたけど、まあ職人なんかならへんやろ、なれないやろうと思ってて、給料も年間100万が普通ですみたいな、最初のうちは年間100万では生きていけないよなとか思いながら、でもその職人育成事業を見たら、最低賃金やから、月16万ぐらいはもらえるみたいな、あって、それならちょっとチャレンジしようみたいな。なるほど。どうしても生活はあるんで。そうですね。ありがたい。ちなみにまあそれがきっかけってことだったんですけど、
まあそれこそさっき分業制っておっしゃったように研ぎとか鍛冶とかあるじゃないですか、それでもなんでその研ぎを選んだのか。ああ、それはですね、はい、ちょっとめっちゃ個人的な理由、個人的で僕目が悪くてはい、色見えないんですよ。はい、特に赤がめちゃくちゃ見えんくて、はい、ほなもう焼き入れも火作りもできひんじゃないですか。はい。それが一番大きな理由ですね。そうなん、それはもう先天性ですか。そうです。あ、そうなん僕が幼稚園、保育園の時に先生に多分この子色見えてないですねみたい赤が弱い、赤が識別しな。にくい。そうです。なんか一応そういうことになってるんですけど、赤と緑と茶色がもうほぼ一緒に見えます。そうなんですか。水色、灰色、ピンクとかも一緒に見える。へめっちゃ YouTube のサムネとか作るのめっちゃ大え。変。なるほど。いやそれがそうですね。でもまああとそれと、はい、このやっぱり家事ってこうじゃないですか、出来上がりが。はい。やっぱこの見た目になるのいいよなと思って、そのまあ問屋でもだから良かったかもしれないけど、自分の手でこの美しいフォルムにしたいなっていうのもあって初ケア選びました。なるほど。で実際にまあ初ケアになって、はい、それが入ってよかったのか、自分がそれを天職だって思ってるのかどうかとか、そういったことも聞きたいんですけど。そうですね、はい、天職って難しいですよね、はい、でもめっちゃ面白いし、ここまではめっちゃ面白かったですやっぱり、はい、その自分ができること増えていくってめっちゃ面白いじゃないですか、ここまで来てもたって言ったらいいけど結構もう、はい、一応本焼きの全鏡面波浮かしまでできるようになったんで、はい、こっからどうしようって今悩んでるところですね。ああ、なるほど。まあそのまだまだその歪みであったりとか、はい、ムラであったりとか極限までなくしていくっていうのは一つあるし、はいはい、でまあ先人たちの最高到達点がまあここなんで、はい、そこからまた新しいものを生み出していく苦しみが訪れるんやろうなと思ってますけど、もっと新しいことをしたいなとか、はい、でも忙しいよなみたいな今そういう状況ですね。なるほど。ここからちょっと技術、僕は個人的にすごい知りたいことがあって、はい、多分気になる人も多いと思うんですけど、なんか研ぎでも包丁の種類によって難易度のレベルってあるんですか？なんか勝手なイメージですけど、江戸先がなんか一番難しそうとか。ああ、そうですね。まあ江戸先難しいはみんな言いますよね。今江戸先あるのかな、江戸先の刃付けの難しさは、はい、裏なんですよ。なんつってこわかります？この上、はい、あ、こっちそうですね。ありがとうございます。ここ裏押し当てるのがめっちゃ大変なんですよ。だから普通にこう研いでて裏を研いでると、まあ正直に言ったらここも全部抜けてしまうんで、はい、だから裏押しはまっすぐになるんですよ。はい、だからここで止めなあかんんですけど、砥石の当たり方を、はい、ここで止めるんやけど、浮かすみたいな感じですか？いや、力抜くみたいな。まあ、ここまっすぐやったら止めるでいいんですよ。はい。でも斜めやからいや、これよく考えるとありえないですね。ありえへん。だから僕らが師匠に教えられたのは、はい、もうここをタガネって言って歪み取るやつあるんですけど、はい、こっちから入れたら、はい、表入れたら裏にこう上がるっていう道具なんですけど、はい、ここにタガネを入れてここを持ち上げるみたいなを教えられましたね。はい、なんせここをきれいに裏押し当てるのが難しい。めっちゃ綺麗なんですよこれ。めっちゃ綺麗。やばい。そうめっちゃ綺麗ですね。言うても形包丁やし、表がしのぎあって裏火ついてるっていう構造は一緒なんで、はい、まあなんかできるようになったら大体全部できるんですけど、はい、江戸先やったらここのその特殊な部分が難しいとか、はい、出刃は結構簡単ですね。あ、そうなんですね。一番簡単なのは出刃やと思います。なるほど。なんか勝手なイメージで刺身と薄刃って幅が違うじゃないですか。はい、だから幅の広い薄刃の場合はなんかこの調整が難しい。なんかもう素直にやったらめっちゃへこんじゃうじゃないですか。はいはいはい。なんかこの調整がむずいのかな。順番にいきましょうか。そしたらありがとうございます。ありがとうございます。出刃が簡単な理由は、はい、歪まへんからですね。なるほど。ごついから、はい、まあ最初に1回裏をきっちりやっとけば、柳ですね。柳は結構だから、まあ最初に研ぐというか、はい、やっぱ柳が一番売れるんですよ。
売れるというかニーズが多いというか、やっぱ幅も狭いしよく研ぐんで、もうほんま早い人だと1年とかで使い潰しちゃうんで、その出荷量も一番多いからうちでは柳が一番多いっていうのもあるんですけど、柳はそうですね一番ベーシック、一番ベーシック、まあ、歪みはするけど、研ぎやすい、まあ慣れもあると思うんですけど研ぎやすいなと思う、そんなに特殊な、まあ、その先ですね、先の裏押しが結構ぐちゃってなりやすかったりするんですけど、まあそこぐらいかな。そのこう砥石に対してこう研ぐんですけど先だけ、この時に慣れるまではそのやっぱこっちが安定せえへんですよ。なんでこっちにだれたりこっちにだれたりみたいな、をひたすら傷もんとかで練習して、ぐらいですかね、柳のむずさは。で、そうやな、今もう一個いくと薄葉の難しさは、その今さっきおっしゃってたここの抜き具合とかはそんなに僕らは思ってなくて、それは何ていうんですか、この砥石が回ってるのに対してこう動かすことでどうでも調整できるというか、それよりもう多分初木屋さんあるあるなんですけど、こう幅広いから、こっちの歪み方と、こっちの歪み方が変わってくるんですよ。柳とかやったら、なんか同じ感じでグッて歪んでくれるんですけど、でこいつをこう切り刃をこういう感じで本研ぎってすると、こっちだけこう曲がっていくんですよ。それを直すんがめっちゃ大変というか、まずそうならんように工夫もせなあかんし、って感じですね。薄葉の難しさはもうその背中と刃が合わへんという、これがね嫌いなんですよ。ふぐ引きも、ふぐ引きはまあでもめっちゃ薄いからめちゃくちゃ曲がるんですけど、言うても柳と同じなんで、タコ引きがちょっとこれ左しか今なかったんですけど、もうとんでもないんですよ曲がり方、こいつ。めっちゃ薄いし、その幅狭いからもうほんまにグーンって曲がって、こう当ててる時に曲がってくるんで、ほなもう僕らこうやって光かざしながら村見るんですけど、もうどこ曲がってるか分からへんんですよ。だからタコ引きはねもう大変。ほんま大変です。僕江戸崎よりタコ引きの方が嫌いですね。こんな感じかな。あとは特殊ななんかあります？大体そんなもんかな。両刃はそうですね、簡単なんですけど、まあこの特に割り込みが多くって、本焼きか割り込みかしかうちやらへんですけど、この鋼の表裏同じように出すのがちょっとそうですね難しいかなっていう感じですね。なるほどなるほど。あとこのまあ両刃もそう思い出した。鋼の出方を調整しながら、こっちとこっちをまっすぐせなあかんので、それがちょっともう生地によっては無理なやつもあるって感じです。ここまっすぐするために例えばちょっとこうなってたら、こっちを研ぐわけじゃないですか。こっちまっすぐでこうなっちゃってたら、その歪みとか取れへんので、ここ研がなあかんけどこっち研いだらもう鋼出すぎてこっち鋼なくなってしまうみたいなやつもまれにあったりします。あれが難しいっていう感じです。まあ今までその正也さんの技術あるじゃないですか、研ぎの。それって誰か師匠がいたのか、もう完全に独学で。いや僕のまず工場長が五十嵐っていう方がおりましてその人が15年ぐらい前なんかな。もともとこの会社のその絵をつけたり目切ったりする職人やったんですよ、彼は。でももともと鍛冶屋さんになりたいってここに入ってきたらしいんですよ、山口の。で社長が、いつか実現したるからみたいな、言うて、でもともとその取引やった刃付け屋さんがもうちょっともう都市で廃業するみたいになった時に、で社長がお願いに行ってうちのやつを、鍛冶屋はその五十嵐に対しては、鍛冶屋は無理やけど刃付け職人やったらさしたるかもできひんみたいな話があり、でその刃付けの職人さんのとこに「廃業するんやったらこの子仕込んだってくれへんか」みたいな。でそれでもう
承諾してくれて、藤井さんっていう方なんですけど、はい、有名な藤井さんとはまた違って、またですね、はい、の人のおじさんになるんですね。へそこでどうなる、僕はそっちで3年ぐらいかな。その工場だからこっちに2018年に来たんですけど、はい、もうちょっと北の方の工場で、はい、2016年からそうか23年ぐらいを、はい、まあ、藤井さんに教えてもらって、最初の方は教えてもらいながら向こうの工場でやってたって感じですね。上手な職人さんやって、はい、鏡面とかも、まあ、鏡面は結構技術がどんどん新しくなってくるので、はい、自分らで考えてやっていったみたいなところはあるんですけど、なるほど、基礎は全部教えてもらいました。今のちょっと鏡面の部分なんですけど、はいはい、鏡面ってやっぱりそこはまあ企業秘密というか、やっぱり YouTube 動画見てても、はいはい、そこだけまあカットっていうのがされてると思うんですけど、まあ個人的には見たいなとみんな思ってると思うんですけど、やっぱそこは企業秘密というか、真似されたくない、真似したら危ないからとか、まあそれもありますけど、はい、なんなんですかね、やっぱり企業秘密、正直僕はいいんちゃうかなとか思ってるんですけど、そうなんですねでも多分うちの鏡面めっちゃ世界でぶっちぎり綺麗なんですよ。はい、もうこれはやばいです。確実にいろいろ僕らも見てきたんで分かるんですけど、はい、ぶっちぎり綺麗なんで、はい、まあそこは隠しておきたいっていう多分社長の思惑やと思います。なるほど、めっちゃ時間かかるんであれほんまあれのせいで僕も手怪我したし、はい、やっぱり綺麗にしようと思うとギリギリ攻めなあかんくて、はい、それちょっと手元狂って、どのくらい復帰できたんでしたっけ？3ヶ月ですね。3ヶ月安静でしたね。はい、うわ、まあでもね、うちの研ぎってあんまり毛がないんですよ、正直。最後の最後まで歯ついてないじゃないですか。はい、問屋さんの方が正直毛が多いんちゃうかなとか僕思うんですよね。社長もここ切れてるし、はい、目切りの職人さんで切れてる人もいてるし、はい、やっぱ歯切れてるやつ落としたりするんで、うちの問屋の仕事って、はい、それは危ないですよ。これとかもう霞やから、はい、あんまり綺麗にならへんですよ。はい、本焼き硬いから、はい、めっちゃ綺麗。ああ、なるほど。まあその霞でも綺麗になるやつはやっぱしっかり叩いてるとかなんか、はい、詰まってるやつは綺麗になったりするし、はい、結構その軟鉄の具合というか、はい、個体差大きいですね。ああ、そうなんですね。山脇浜野さんにまあご縁があったってことだったんですけど、はいはい、まあ他一応何点堺、まあ、青木さんだったり藤子さんだったりいろいろあると思うんですけど、それでも山脇さんってなった理由って聞いてもいいですか？いや、会社的には僕が良かったらしいです。はい、なんでってその職人育成事業の時に4社回れたんですよ。はい、1ヶ月ぐらい、4回ぐらいかな。だから1ヶ月間土曜日を使ってとかやったんかと思うんですけど、はい、味岡さんと笠原さんと、はい、で青木さんと山脇で、はい、で僕山脇はもう最後やって、はい、やっぱり、ね、前に何回かやってるんで、はい、それなりに上手くなってたんですよ。はい、それを見てっていうのと、まあ僕のそのちゃんと受け答えできるっていうのとで、はい、もう会社的には僕がいいってなってくれてたみたいですね。ちょっとここからまあ YouTube の話なんですけど、はいはい、まあ特にその初毛あってその YouTube チャンネルがかなり伸びがいいというか、はい、もうすごいと思うんですけど、それをまあ始めようと思ったきっかけっていうのは、そうですね、まあ、1個はもう単純に有名になりたかったっていうのもありますね。もともとバンドやってたとかもあって、はい、その目立ちたい人間ではあったんですよ。でまあ包丁の動画って結構もともと伸びてたじゃないですか。はい、有名なところで圧倒的不審者の極みさんとかあれでこれでプロの人やってないし、はい、いけるんじゃねみたいなでやってみようかと思うと、もう一個はそのやっぱ職人さんが少ないから、頑張ってメディアに出たりとかして、はい、その求人をしたかったんですね。はい、で結構来てくれて、2人 YouTube 見て来てくれたんで2人か3人かおったけど、今は1人、はい、2年目ぐらいの子が今下にいてるんですけど、はい、これからもまあ元工場をもう全然13秒足らないんで。
需要がバンバンあるので、もうちょっと工場拡張したりとかしながら職人さんを増やしていけたらいいなみたいな話を社長としてるんですけど、全然 YouTube の話じゃないでも求人目的でそうですねなればいいなっていうでそれで来てくれたからもう思惑通りの感じでした。続きなんですけど、始めたてでもいいんですけど、周りの声っていうのなんかありました？すごく応援されるのか、それとも批判されることもあったのか。会社のまず会社の中では、その始めた当初の2年ぐらい前ですかね、はもう社長はなんやそれって社長は感じでした、やっぱりYouTube 自体知らない YouTube そんな知らんし、まあ修理をその会社の時間内に就業時間内仕事してる時間の中で撮影したりするわけじゃないですか、編集は僕が家でやるって言ってたんですけど、やっぱその撮影の時にこうやって見せたりとか、その撮影を意識するからちょっと仕事も遅くなったりするし、それは社長はあんまりやっぱ嬉しくは思ってなかったみたいですけど、最近はもうあれですね、どんどんやったって社長も YouTube よう見てるみたいだし、でもそんな中でもその営業部長とかは、やっぱもうなんか YouTube でバズったら会社のホームページとかショップページへの流入がすごくなるみたいな言ってくれてるんで、それはすごい励みでした。なんか4倍ぐらいになってんだけどみたいな言うて、まあ僕自身だから見え方という部分とは違うと思いますけど、やっぱり他の職人さんも見てるやろうなと思うし、名前がね初ケアやから、ちょっと恐れ多いなと思いながら、あんまりその調子には乗らんとこうっていつも肝に銘じてますけど、そうね、でもあんま下手言いすぎてうちの商品が悪いと思われてもあかんし、やっぱりうちの技術はしっかり知ってるよっていうとこは伝えつつ、あんまり鼻につかんように頑張ろうと思ってます。ちなみにチャンネル名の初ケアってもうすぐそうしようと思えたんですか？ちょっといろいろあったんですか？何個か。いやまあそうですね、僕ほんまこんなセンスなくて初ケアしか思いつかなかったですね。そうなんですね、よかったな、もっといいのがあるんちゃうかなって今も思ってるんですけど。いや初ケアでよかった。そうですか。初ケアチャンネルなんか初ケア TV とかなんか思ったけど、ね、あんまり良くないな。そんな感じ。小堀さんすごいですよね。ありがとうございます。いつから僕よりちょっと後に始められましたよね。そうですね。もうね、すごい伸び方やし、フットワーク軽いと思ってもうそうで行動力というか20代のうちはもう動けるだけ動こうって思って。今26です。すごい。いやでもすごいよあれは。めっちゃってメールとかきっちりしてるもんな。すげえ綺麗な企画書とか送ってきてくれて、うわーちゃんとしてるわこの人。僕ら全然ねもうコラボやるっつって呼びつけてるような人間。嬉しいです。本当に嬉しかったです。ありがとうございます。まあそのコンテンツが一緒やからっていうのもあるんですけど、もう編集嫌でもうノイローゼになるんで、もう毎回一緒なんで、特に僕なんかめっちゃ簡単なんですけど、これやんのか俺はとなりません？なります。いやもうでも正也さんもなんかちょいちょいなんか新しいことしてた、なんか声入れたりとか。まあそんなマイナーチェンジしかできんからやってますけど、いやそれでもちょっとね変わったことやったら、まあおもろい、自分がやってて面白くなるんで、まあ、息子に説明してみたりとかいろいろやりましたけど。そうなんですか？そんなんありましたよ全然。いやあれは女性と子供の視聴者を取れへんかなと思ってやったけど、全然ダメし。そうなんですね。全然ダメし。てかご家族いながらのその編集とか、絶対大変ですよね。最初の方はやっぱ大変でしたね。今長男が結構もう大きくなってきて、慣れてきたみたいなとこあるんですけど、その長男が2歳ぐらいの時に始めたんかな、YouTube を。でその時奥さん看護師なんですよ僕。で夜勤とかもやってたから寝かしつけ結構僕やることが多くって、横でこんなトントンしながら編集してるみたいな、携帯でしかやらないんで、iPhone で全部撮って編集してアップロードまでやるんで、もう子供をこうやりながらやってましたねよう頑張ったな。よくやってましたね。あの時面白かったんで、そのこういう時期やったし、YouTube も週2で更新ようやってたよな俺と思って、思いましたけど、最近はも
最近のでも今回後でオリさんの包丁を作ろうと思うんですけど、そのは楽しみですね。めっちゃありがとうございます。新しい感じになると思うんで、楽しみにしております。ありがとうございます。気になったのもFacebook ではいはい、刃物屋サロンじゃない刃物サロン、はい、あるじゃないですか。あれももともときっかけっていうのはどういった？あれは、さっきもちょっと言ったんですけど、はい、ちょっと僕おかしになった時があって、はい、もうほんまなんかそう状態で働きまくるみたいな時期があったんですよ。一緒に YouTube と仕事となんかで結構 YouTube やってる方は分かると思うんですけど、すごいそのマーケティングみたいなのに興味が出てくるというか、その動画を再生してもらうためにお客さん、その視聴者さんがどう考えてるかとかめっちゃ調べたくなってきて、はい、サムネがどんなんがいいとか、でそんなんの本読み出したらなんかもう燃えてきてほんまそう状態みたいになって、はい、でその時ちょうどオンラインサロンがめっちゃ流行ってたんですよ。キングコングの西野さんとかあっちゃんとかそういう方のあっちゃんとかがうわーってやってうわ俺もこんなんやりてえってめっちゃ燃えて、はい、でもまあ僕はお金取ったらあかんやろみたいな、はい、でもその YouTube ってコメント欄でしか基本繋がらへんかったんで、そのせっかく見てくれてる人にコメントで喋るだけで申し訳ないとか面白くないなと思って、ほんならちょっとみんなやってる Facebook のオンラインサロンみたいなのを無料でやって、はい、人集めたらおもろいこと起きるんちゃうかなと思って、はい、でちょっと呼びかけてって感じですね。もう最初はもう僕も燃えてたんですげえ頑張ったんですけど、今はもういわゆるその自走していくというか、グループはもう勝手にみんな自分の包丁を写真撮ってアップして、はい、みんなでなんかチヤホヤしてで分からんことあったら聞いてみたいな、めっちゃあそこいいと思うんですね。変な人、ちょこちょこいてますけど、その害のある人はいてないし、はい、刃物やってる人はねちょっとやっぱ変な人、ちょっとおかしいです、ね、いい感じの変な人もいつつ、はい、でもめっちゃ丁寧に説明とか教えてくれるし、なんか何やったら包丁研ぎ直しとかもやってるとかだし、なんか包丁研ぎやりたいって思ってる人は別に無料なんで入ってもらったら、もうほんまに学びがすごいと思います。あそこはアルさんって言いますよね。よし、はいはい、アルさんと僕結構なんか実際に会ったことあって。そうなんです。アルさんのおかげでコミュニティは保たれていると言っても過言ではないアルさん20歳ってご存知でした？いや、なんかね若くてごっついそうっていうイメージみんなの支えで運営させてもらってます。すごいですね。神殿の挨拶ぐらいしか僕してない勝手に回ってるっていう。勝手に回ってる。でも全部見てます、投稿は。一応、はい、それだけ絶対見てます。はい。あともう最後に2つぐらいなんですけど、はい、休日にしてること、趣味とか、休日にしてること。そうですね。はい。オンオフがあるのかどうかみたいな。もうオンオフしかないです。そうなんですか。休日は、はい、でも子供の世話ですね。もう2人おって、家族4人で住んでるんで。はい、もう自分の趣味みたいなのはなかなかその子供が起きてる時にはできないんで、はい、そうですね、7時半ぐらいに起きて、はい、ご飯食べて、はい、公園行くかイオンモールに行くかみたいな感じかな。あとは子供がやりたいっていうことをできたらやるって感じですね。パパですね。パパやってますね、普通にですね。あとはゲーマーなんで僕も。そうなんですか？すごいゲーマーなんで、ゲームだけは毎日やってんちゃうかな。はい。プレイステーションで Apex っていうゲームをひたすらやってます。僕ゲームしてはないんですけど、ゲームが好きすぎるのは好きすぎる人なんですよ。なんでやるんですか？今はやってないです。もうでも2年前までは本当にほぼ毎日、特にFPS、一緒じゃないですか。コールオブデューティーとかありますかね。じゃあちょっと申請しといて。いや忙しいから今忙しいですね。今はそうですね。でももうそれをずっと一日中僕できるんですよ。それくらいゲーム大好きで。そうなんですよ。そう、あれのせいで俺は編集ができないんじゃないかと。もうで分かりますよ。あれね、
中毒性がすごい。僕もずっとバトルフィールドバトルフィールド、はい。やってました。やってました。4。いえ、3までやってたんですよ。あ、めっちゃ子さん。本物や。3までやってた。4してないです。そうなんですね。俺も4を7年ぐらいやってました。これ絶対載せてください。まあ今後の、そうですね、それこそ堺の刃物文化とか、まあ正也さんが望んでる理想の状態とか、正也さん自身がこういうことをしていきたいっていう、もしあれば。やっぱり前の動画でも社長言ってたと思うんですけど、職人さんがめちゃくちゃ減ってるじゃないですか。ほんまに商品ができないんですよ。うちの工場はまあ3人おるんで、研ぎはまあまあできるんですけど、ほんまに注文ずわーってあるのに、鍛冶屋さんから生地がこうへんから研がれへんみたいな状況が多いんで、まあ難しいやるけど鍛冶の工場鍛冶部門を持ちたいなって感じですね。鍛冶の良さって何やと思います？どういう包丁がいい？刃付けはまあもう大体わかるんですけど、鍛冶のどういう鍛冶の仕事をした包丁がいいとか、鍛冶屋の何が難しいってそこをちゃんと言える人いてないんちゃうかなと思って、鍛冶屋さんも言えるんですかとか思いながら、みんな多分明らかな罰はあるじゃないですか。その相手であったり脱炭であったり割れであったり、それを出さんだけでいいんじゃないよなとか思うんですよ。いい包丁とは何かって言われたら刃付けではいくらでも説明できるんですけど、鍛冶の説明できるかな、できひんよなっていうのが僕のすごい気持ち悪いところなんですよ、今。それがまあ課題、なかなか解決しえない課題やなって思ってますね。もやもや。包丁に関するこのもやもや、それを追求していきたい。それを追求していきたい。変な終わり方。山脇刃物さんにもしやっぱり YouTube とか刃付け屋見てとか、まあ、この動画見てとかで山脇刃物に来たい、正也さんに会いたいって方もいると思うんですけど、そうなった場合というか一番理想な流れ、こういうお問い合わせしてくれたら嬉しいですみたいな、もしあれば。その包丁をやっぱ買いに来るっていうことは結構その時間がかかるんですよね、そのどういう鋼がいいとか長さとかで、そういうのがなかったりすると一本一本包丁を手に取ってもらったりしたりするんで、うちもう大元はその小売業ではなくってみんな仕事してる中でそんなんがあったりするんで、結構そのお客さんが重なってしまったりとかしたらちょっと待ってもらわなあかん時とかもあるんですよ。なんで、まあ、時間はそうですね、朝の9時から11時ぐらいまでと昼は2時から5時ぐらいまでで、まあ、電話連絡をいただけると非常にありがたく思います。なるほど。電話してその時間に来ますっていうのを電話連絡してもらって、来てもらうのが一番ありがたいかなと。なるほど、ありがとうございます。実際に来るお客さんってやっぱり包丁購入するのが目的な人が多いんですか？そうですね、大体そうです。たまにちょっと見学させてくださいっていう方もおられますけど、見学も一応ありなんですが、なかなかその思ってるように多分いかんのじゃないかなと。僕らその20本とか30本とかの包丁をひたすらやってるわけですよ、同じ工程ばっかり。それを見せることになるんで、だからみるみる仕上がっていくような作業は見てもらわれてるっていうか。なるほど。だから僕に会いたいって言って例えば来てくれたら、それでお話はできるし、工場の中の説明とか、流れとかは説明できるんですけど、その一本の包丁がバーって出来上がっていくのはちょっとごめんなさい、見れないですって感じです。なるほど。よろしくお願いします。今回だからおいさんが白一工の柳の8寸をちょっと欲しいと思ってるということで、楽しいです。白一工ってあんまないですよね、8寸。ないです。でこれちょっと古い在庫があったんで、これを研いでお渡しすることになります。ありがとうございます。その動画は刃付け屋の動画でまた出しますんで、そちらもご覧ください。ちょっとすごいね、しっかりした生地です、これ。いや本当に、この白一って文字もまた見せますね。ではよろしくお願いします。よろしくお願いします。ではまた次の動画で。それでは
はい、ということでいかがだったでしょうか。前半の動画も含めここまで見ていただきありがとうございます。で、動画でもありました通り、僕の包丁を作っていただけるということでもう本当にありがたいですね。その動画は清水雅也さんの初ケアで公開されますので、ぜひ必ず見ていただけたらと思います。本当にね、かなり貴重な映像になっておりまして、普段は1本だけを1から10まで流れるように作ることはないんですけど、今回特別にその1本だけを作っていただけるということで、実際に包丁1本作るのにどれくらいの時間がかかるのか、一つ一つの細かい工程を見ながらね、僕もいろいろ質問攻めにしたので、ぜひぜひ見ていただけたらと思います。それではですね、今回の動画少しでもいいなと思っていただきましたら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。